ちゃんと出てそう。1対1のチャンネル狙ってると周り助け方こんだけ工夫すれば結構チャンスあるから。イメージはスイングしてきたボールってイメージ。ボールが来ました、で隣に対して今スイングしてパス飛ばしたら、このカウンター1対1で今ミドルを取るようなイメージ。そうすると彼女がやってくれたみたいにジャンプとボールするよね、このディフェンダー。だからドライブしてくるときにジャンプとボールの場所今低いでしょ、 深さがあるよね。この場合はドリフトって言って離れてあげると今のカウンター1対1取れるよね。これチャンスです。チームによっては高くパスラインを蹴りしながらこういうジャンプボールしたり、ディフェンスのローテーションとかポジションのことに高めにいるときあったりするのね。だから1対1始まる瞬間に自分のマークマンが高いなと思ったら、この瞬間もうバックアップ取るとこれチャンス取れるのと、入んなくてもスペースが空くから。今からやるのはこのディフェンダーパスと同時に高めだったり低めだったりして、でそれ見て離れたりバックアップしたりっていう判断練習。おい、悪くない悪くない。でこれスポット空いてたら打つよね。で手が見えたら抜くでしょ。だからパスした人は次何がある。これカウンター1対1が緑に来る場合にいたら邪魔でしょ。だからここには残らないでほしい。で今日ならそのまま向こうに広がるのか、もう打つならセーフティーに行くのか、パスのランみたいに切れちゃうのか。ドリル上は基本リロケートはちょっとできるようにしたいんで、パスしたら離れといて、カウンター1対1取った時に離れてます、また同じだよね。この状況で高かったら離れながらバックアップ選んだら同じでしょ。こうやってプレーどんどん続けていってほしい。ナイスナイス、いいタイミング、いい判断。でその時にドリブルやめないでほしい。分かる、今なら選んだけど守られちゃったじゃない。でもそれはあるから絶対。で持つ時は打てる、パスするって決まった時、今バックアップしたけどあできないと思ったらリクリエイトして、で上がってきてパスしてワンワンだったら離れるし、そんなプレー続けられるよ。リクリエイト、そうそうそう。そしたら例えばごめんごめん、オフボールの選手の基本はドライブが来たらドリフトかバックカットが選べるという。でドライブが止まっちゃったとか、もしくはそのリクリエイトで攻め直しになったら、今度はこの人はチャンスがなくなってるから助けてほしい。でそれ止まっちゃったり攻め直しの時はレスキューって言って、レスキューはボールに近づくよ。だから攻めてる時はドリフトかバックカットで、逃げてたり止まっちゃった時はレスキューで近づく。だからこうやっていってリクリエイトになってたらパス受けに来て、もしくはハンドオフ受けに来て、攻めてたら離れて、もしくはバックカットしてみたいにして切り替えてほしい。ああいいね、ナイス。そう、次チャンスするよ、リバウンド。ナイスナイス、いいシュート。パスしたらドライブがカウンタードライブ来るので、このディフェンス見て、そうドリフトかバックアップ選ぶよね。で彼女がドリフトしてきてるってことは、ここの選手はドリフトがずっと来ると狭くなっちゃうでしょ。だからここでまあ深いコーナーでステイして、この時にいいスペース保つか、狭いなと思ったら切れちゃって、あそこのカウンター1対1だけにしてあげるっていうのは一つの考え方。一応今日おすすめは切れるのをおすすめする。だからオートマティックにドリフトが来たらもういなくなってあげるといいし、彼女がアタック成功してたらやめればいいから。ドリフトに対して助けるで、パスが行ってたらそのままいなくなっちゃって、彼女の1対1スペースを開けといてあげる。もしこの隣が高いポジションでバックカット選んだら、バックカットに彼女がケアするとここが開くからね。これダイブリフトの関係になる。だから隣がバックカットしたらちょっとリフトしてこのチャンス取れるように。
OKOKOK 最初のアタックがもうパス前提になってる。この人最初のカウンター攻めないと寄らないじゃん。だからもっと攻めていけたら行っちゃおう。で抜いて隣のディフェンスじゃなくて奥のディフェンスがヘルプに来たらキックアウトあるからね。来なかったら自分で行くでしょ。これ考えてほしい。でこの状況で隣のディフェンスが寄ってきたらドリフトだし、高かったらバックカットのチャンスがあるよってだけだから、ここ攻める。簡単です。そう。グッグッグッド、いいね。同じ絵を見ると、彼女は誰を見てドリフトかバックカットか選ぶと思う。そうだね、彼女もこのディフェンスだよね。だからこのディフェンスがどうかって彼女選んでるから、ボール持って自分も彼女のディフェンス見てなきゃだ。お互いには高いなと思ったら意見が合うから、 OK。 お互いに低いなと思ったら意見が合うでしょ。それがあのセームピクチャーを見るってこと、同じ絵を見るってことだ。それは高いが、私の高いと彼女の高いがずれてると判断ずれちゃうから、それを練習の中ですり合わせる。だから今見てたんだけど意見違ってたらすり合わせて、でも彼女のディフェンス見てなかったらもう合わせられないから、わかる。常に見るようにして、ポストからアタックするときにどっちかのディフェンスが寄ってくるシチュエーションを作る。じゃあ最初分かりやすいように下のディフェンダーが出てくるのをまず前提にしよう。そしたらこの局面だとあそこの距離よりこっちの距離長いよね。だから距離が長い方の味方にパスを飛ばしてほしい。でパスが出たら自分で戻るか隣の子がローテーションするか、ここを選んでほしい。でもしこういってパスに対してローテーションしてたら、これ次どこがチャンスっていうのを選ぶ練習したい。これは自分でリカバリーだったらあそこさもう間合いないでしょ。だからこのクローズアウトにビビってエクストラパスしてもチャンス消えるだけなんで、このシチュエーションは自分でチャンス取ってほしい。打ち切るか引きつけて抜くかみたいにしてやってほしいってこと。でローテーションだったらより大きいチャンスに飛ばしてローテーションして、でこのここで打つか抜くか取ればいいでしょって話ね。ここの判断の練習する。そうリカバリー、そうナイスで OK。 そしたらあそこで1対1始まったら隣の人はこのディフェンスが高かったらバカいいね、低かったらドリフト、そういうことだねっていうのをつないでいくよ。そういうことだ、よし合わせるよ。ナイス。そうドリフト離れる、攻め直す攻め直す、次助けレスキュー、そう次のスペースリロケ、ナイスナイスナイスです。ナイスバッカー、その後助けレスキューナイス、その後ああいいねナイス。パスに対してリカバリーだったら1対1って分かるよね、これセームピクチャーだ。カウンターテッチの時にもう自分のマークマンシールして取っとけば、カウンターテッチの時にヘルプに行けなくなったらこのまま行けるし、こっちに行ったとしてもこうしてるから奥に行ってもらってレップ行けるよね。ここの、あのカウンター1対1を予測してクリアアウトに入るっていうのもセンター陣やっていけるように。打てるぞ、おお、それもいいね、ナイス、いい引きつけたね、ナイス。上の人が来ても同じことだよね。パスが入ったらローテーションだったらエクストラパスあるし、リカバリーだったらカウンター1対1があるってことだし、リカバリーに対するカウンター1対1に対しては隣の人はさっきの隣の判断だよね、ドリフトするのかバッカするのか。でそうするとこの状況はリカバリーでいったらそこドライブに対してドリフトできないから、コーナーで待つべきか切れるべきか、さっきのシチュエーションになってるよね。今度はもうちょっとパスのまあレベルアップとして、寄ってきたからパスするんだけど、パスは今この段階であっちが距離が短い、こっちは距離が長いから、今長い方を出すんじゃなくてボールがつく頃にどうなるかが大事だから、パスを出そうとしたらあの選手がローテーション始めたら、ローテーション始めたらこっちがチャンスだよね、わかります。だからここまでやってこう判断力になるから、ここもちょっとやりたいので
今から今度ディフェンダーどっち行ってもいいわ。来た方パスするけど、その時にただ来たから出すじゃなくて、ローテーションの人がどう準備してるかも見て、より大きい方に出したい。どっちも方だったらいけ。よし、ナイス。さあどっち来るか。次、ナイスナイス、オッケー、簡単取った、ナイス、いい感じ。よし、ナイスクリアアウト。うわ、ナイスクリアアウトだったね。今ポストにあって、どっち来るかなだったけど、自分がドライブしてるとかピックアンドロールユーザーアタックしましたときに、彼女が来たらパスだし、パスに対してローテーション来たらエクストラパスだしみたいな、同じことだよね。で彼女が来ないで奥が来たらパス、同じだよね。ローテーション読んでたら同じことだよね。だそういうにしてチャンス作ってほしい。だからこれはセンターだからとか関係なしに、自分のアタックアクションに対して逆サイドからのヘルプに対してはこうやってよりチャンス大きい方を取っていく。でもメインは自分のフィニッシュね。自分のフィニッシュを止めに来た時に次なるチャンスはこうやって選べるように。何でもいいからチャンスが作れればもう勝ちだから。一人バックカットすると、このバックカットを2人のどっちか取らなきゃいけなくなるから、でかい2対1が出来上がるでしょ。よし、その後どこだ。